飯時々旅の佐藤です。今回は札幌の隣町石狩花川樽川方面へお邪魔しました。地元の方が食べる美味しいお店や有名なラーメン、そしてお惣菜などを購入してきました。美味しいご飯が食べたくなったらぜひ石狩へ行ってみてください。北海道の美味しいものを食べ歩いています。よければチャンネル登録をお願いいたします。本日所用があり向かうのは札幌のお隣の石狩。石狩といっても広いですが、札幌寄りの花川樽川あたりです。せっかくなので美味しいものを食べようと予定よりも早めの出発。まずは1軒目のお店へ向かいます。やってきたのはお食事のお店磯茂さん。住宅街の中に佇む地元の方に人気の定食屋さんです。お昼前に続々とお客さんが来店、男性の一人でいらっしゃる方が多い印象でした。メニューを見ずに注文している常連さんのようですね。メニューは定食をはじめ丼物、麺物、セットなどもあります。何を頼んでも美味しくボリューム満点なので迷ってしまいます。注文し待つことしばし、到着いたしました。私注文はカレーライスの辛口です。辛口がデフォルトのカレーというのは珍しいですよね。甘口はありません。分かりにくいですが、このお皿深さがあり、ご飯もルーもぎっしり詰まっています。このカレーはルーから手作りしているそうで、本格派な味でとても美味しいです。私カレーは辛めが好きで、普段お店だと少し物足りなさを感じることが多いのですが、こちらのお店は食べ進めるにつれじわじわ辛さを感じます。豚肉も大きいのがゴロゴロ入っていてボリューム満点。コクのある本格的な味でとても美味しく勢いよく完食です。相方注文はとんかつ定食。ご飯の器も大きめ、ぎっしりたっぷりと盛られています。そしてメインのこのとんかつ、厚さがすごいです。映像よりも実物はもっと厚くなっています。ソースをかけていただきます。卓上にマヨネーズがあるのが珍しく、好きな人には嬉しい調味料ですね。それにしてもこのとんかつ、一般的なお店の2枚分ほどの厚さはありそうです。お肉は柔らかく衣がサクサクでとても美味しいです。揚げ物の途中に食べるこのたくあんもとても美味しく、お味噌汁は豆腐ネギ、だしが効いています。小鉢の大根の煮物、優しくホッとする味です。一口では食べられないほどの大きさのとんかつ、添えられているキャベツもふわふわです。大根おろしたっぷりの磯茂特製焼肉定食と迷って今回とんかつにしたので、次回は焼肉にすると食べながら宣言です。優しいご夫婦が作る心のこもった料理に大満足です。ごちそうさまでした。食後すぐにやってきたのは和洋菓子の中村さん。芦別で創業し、その後石狩に移転、現在では東京に支店も構える老舗和洋菓子店です。人工甘味料を使用せず、地元石狩産や道内産の原材料を中心として作られるお菓子は、地元だけではなく遠方から購入に来る方も多いそうです。お昼頃でしたが、いちご大福は完売、シュークリームは残り1つ、有名な溶けないアイスのくずバーもありました。こちらも購入していきます。あれこれ購入し、帰宅後に実食です。どれもこれも美味しそうで、選ぶ時間も楽しかったです。お店の外に旗が出ていたので、釣られて購入した豆大福、北海道産の黒大豆を使用しているそうです。中のあんこも美味しく、気づいたら完食です。くず粉を原料とした溶けないアイスのくずバー、いちごやみかんなど様々な味があり、一番人気の白桃にしました。さっぱりしていてとても食べやすく、凍らせてもよし、常温でもよしなので、冷たいのが苦手な方にも食べやすく、面白いデザートになっています。注文してからカスタードクリームを入れてくれるクッキーシュー、ラスト1つのところ購入できたので、こちらも人気のようですね。サクサクしたシュー生地としっかりとした甘さのカスタードクリームで、シュークリーム好きの私の一押し商品です。その他に購入した洋菓子もどれも美味しく、購入当日に全て平らげてしまいました。
串団子などとても美味しそうだったので、また行った際には他の商品も食べたいと思います。ごちそうさまでした。お店を出てまだ時間があるので、もう一軒、フロントガラスがとても汚いですが先へ進んでいきます。やってきたのは、前を通るたびに気になっていた町のそば食堂、そば長さん、石狩花川南店さんです。北海道で一番鶏肉が入っている柏そば、一度食べてみたいと思っていて食べるタイミングがやってきました。メインはおそばをはじめ、丼物セットなどどれもボリュームがありそうです。旨辛肉そばも美味しそうですね。単品のおそばは中盛りの 200g、 セットのおそばは普通盛りの 150g がデフォルトですが、無料で中盛りに変更可能だそうです。店内はカウンター、小上がり、テーブル席もありました。注文し待つことしばし、着丼です。私注文は北海道で一番鶏肉が入っている柏そばとミニ天丼。鶏肉とおそばの割合が6対4だそうで、おそばより鶏肉の方が多いです。鶏肉にばかり目がいってしまいますが、おそばは海苔と昆布を練り込んだ自家製麺でコシがあってしっかりと美味しいです。鶏肉は焼いたのと似ているものの2種類入っていて、焼いた方が香ばしさがあり、似ているものは柔らかく、どちらもとても美味しいです。2種類乗っているので飽きずに食べられるのが良いですね。ボリュームたっぷりの美味しいおそばです。温かいおそばにはやはり欲しくなるご飯もの、サイドにはミニエビ天丼にしました。甘くご飯に合うタレとプリプリのエビ、ご飯もたっぷり入っていて大満足です。相方注文は鶏天エビ天そばです。ものすごい量の天ぷらがやってきて、思わずすごいと声が出てしまいます。お蕎麦は普通盛り、この天ぷら数を数えていませんがかなりの数です。揚げたて熱々で食べていきます。サバ、ソーダ、カツオ、日高昆布、高級蕎麦専用醤油を使用した少し甘めの濃い口のつゆがお蕎麦によく合います。プリプリのエビ天、柔らかい鶏天、どちらも揚げたてサクサクで美味しいです。これだけの量の天ぷらを食べる機会はなかなかありません。天ぷらに合わせてお蕎麦を節約しながらバランスよく食べ進めていきます。最後まで美味しくペロリと完食です。ボリューム満点、北海道一、鶏肉が入っている柏そばに大満足、ごちそうさまでした。美味しいご飯で満たされ、相方のお買い物に少しお付き合いします。到着したのは焼きたてパンと手作りケーキのお店のデニッシュさんです。町のパン屋さんという雰囲気が素敵なお店です。店内に並ぶ美味しそうなパン、この日は早い時間に売り切れになるものが多かったそうで、普段はもっと種類がたくさんあるそうです。どれも美味しそうで、一つ一つのパンがお手頃価格、お値下げ品などもありました。帰宅後実食です。購入したのはこちら、惣菜パンもたくさん種類があり、どれも美味しそうでした。購入しやすく、家の近くにあったら嬉しいパン屋さんです。エビカツサンド240円が140円に値下げとなっていました。エビがゴロゴロ入っていて、ソースも美味しく、定価でもかなり安いように感じます。日本を代表するキャラクターのアンパンマン、中にはあんこが入っています。他のパンもそうでしたが、パンがふわふわで優しい甘さでとても美味しいです。近くに寄った際にはまた行きたいパン屋さんでした。ごちそうさまでした。この後予定があるので、その前に夕飯のおかずを購入しに、もう一軒、こちらのお店は樽川にあります。お惣菜やお弁当を販売している北海道惣菜企画さんです。書かれていますが、工場直売テイクアウト専門のお店です。入ってまず驚くのが、レジ横にあるこちらのチャーハン、お値段なんと100円です。それだけではなく、どれもこれもが信じられない価格です。こちらのあんかけシリーズも気になりますね。お昼時にはお仕事の休憩中の方でかなり混み合うそうです。職場の近くにあったら間違いなく毎日通うお店です。奥には嬉しい揚げ物ビュッフェ、1個60円でこれもまた買いやすいですね。クリームコロッケやささみチーズカツなどを購入しました。
お弁当もワンコイン以下、種類もあるので全部食べてみたくなります。忙しいお店ですが店員さんも気さくで通いたくなるお店になっています。帰宅後の実食です。今回購入したのはこちらです。まずは驚きの100円チャーハン、ご飯もぎっしりと入っています。ひき肉、人参、ネギなどの具などもしっかり入っていますね。優しい味なのでパクパク食べられ、他のおかずとも一緒に食べやすいです。大きいのが5個も入ったザンギ、甘めでどこか懐かしい味がします。お惣菜ビュッフェからささみチーズカツとカニクリームコロッケ、カニの量はお察しくださいと記載がありましたが、この価格なので十分です。ソース焼きそば、具にはキャベツと人参が入っています。味も麺も私好みで、もう一つ買えばよかったと思いました。あると必ず買う芋餅、タレは購入時にかけるか聞いていただけました。もちもちで美味しかったです。ごちそうさまでした。ここまで来たので次に立ち寄ったのはこちらです。 JA 石狩が運営する直売所の JA 札幌地元市場トレの里さんです。夏場にはこちらでいつもソフトクリームを食べるのが恒例ですが、冬季期間は販売されていなかったようでした。暖かくなったらまた来たいと思います。用事を終えると辺りは真っ暗です。せっかくなので帰る前に少し寄り道していきます。やってきたのはラーメン信玄さん花川本店です。すすきのの南六条店はいつも大行列ですが、こちらは3分ほど待って入店できました。今や有名店の信玄さんですが、旅に来るのはかれこれ15年ぶり。懐かしい記憶を思い出しながらメニューを見て注文していきます。着丼です。私注文は焦がし背脂醤油の映像です。スープは見た目よりもあっさりしていてごくごく飲んでしまいます。柔らかく美味しいプルプルのチャーシュー、この縮れ麺が美味しいですね。平日の夜ですが次から次へとお客さんが来ています。この立地ですが観光客らしき方もいて、うまいなどの声が聞こえてきます。サイドで注文したのはチャーハン、大きいチャーシューがゴロゴロと入っています。しっとり系で味がしっかりしていてとても美味しく、私の好きなチャーハンでした。相方注文は国味噌の信州です。相方も最後に食べた時から15年以上は経っているそうです。麺によく合う甘めでコクがあり、札幌らしい味噌ラーメン、想像よりもスープがあっさりしていて遠い昔の記憶が上書きされたようです。麺にもよく合っていてあっという間に完食です。今度来るときはあっさり塩など他の味も食べてみたいと思います。札幌で観光客の方に人気のラーメンを完食、ごちそうさまでした。今日の動画はここまでとなります。この辺りは他にも魅力的なお店がたくさんあるので、ぜひまた行きたいと思います。最後までご視聴いただきありがとうございました。この動画が良かったと思ったら高評価、チャンネル登録をぜひお願いいたします。また次回お会いいたしましょう。したっけね。